このところ大人気のキャンプ。でもまさかこんな組み合わせがあるなんて。ひななる里、南丹市美山町。かやぶき屋根の古民家と人々の暮らし、素朴で懐かしい風景が広がっています。2021年11月、廃校になった小学校のグラウンドである野外舞台が開かれようとしていました。題して焚き火能。焚き技能ではありません。企画は観世流して方の松野博之さん。祖父の指導を受け5歳で初舞台。能の今を担う能楽師です。そもそものきっかけはですね、僕がキャンプをやりだしまして、焚き火台に薪をくべて火を起こして、その時にこうなんかふわっと一節歌って、見た時にその雰囲気と合う感じがしたんですよね。アウトドア野外でするにあたって、こう今ちょっと風が吹いてますけど、風の感触であったりとか音、お日さんが出てる時から日が暮れていくような、その四季それぞれもそうですし、時間によって変化する自然の流れみたいなものが脳の流れであったり脳の訴えているものに非常にマッチしている。焚き火能の発案者がもう一人、松野さんのキャンプ仲間で能楽師の斉藤信介さんです。焚き技能っていうのは全国的にいろいろやってるんですけど、焚き技能っていうのがあるんだったら焚き火道のメインちゃうか、語呂もちょうどそうやなっていうのもあったんですけど、僕らは普段からああやって焚き火をやってるので、それで能をやってお客さんがこう薪をくべながら能を見るっていうのは、これは面白いんちゃうかっていう。舞台袖のテントは楽屋。材木店に飛び込みで注文した板敷きは三間四方。能楽堂と同じ広さです。開演時間は日没と実にアバウト。三々五々集まった観客の中にはマイキャンプ道具を持ち込む人も。地元の林業家の協力で薪割り体験も行われました。焚き火台に着火。観客自身が薪をくべ、火を育てるキャンプの醍醐味を味わいながら能を鑑賞します。お客さんに一番感じてもらいたいのは匂いですね。能舞台ってね、一番こう匂いから遠い舞台。薪の燃える匂いを今度嗅いだら焚き火のを思い出してもらえるみたいな焚き火を楽しんでいただきながら能を見るという、他に類を見ない催しでございます。手元には焼き芋が来ております。私がおじいさんの格好をして最初出ております。このおじいさんが楽屋に消えたら芋やと思ってください。いいですか。皆さんもゆるゆると楽しんでいただくのが一番ですので。白母の中、舞台は姉妹から始まりました。そしてランタンを片手に地歌いが登場。いよいよ本番です。演目は松野さんがこの日のために書き下ろした新作能。曲の後半にある面白い演出を用意していました。能楽師松野博之さんは中京区などで能楽教室を主催。週4日、およそ50人の生徒に稽古をつけています。ここも
ブロードウェイのパフォーマーや落語家とのコラボなど、古典芸能の枠に収まらない活動を続けています。能楽 DIY というふうな言葉をねちょっと作りましてですね、いろんなものを参加していってもらうことが大事なんじゃないかなと思っております。あえてお客さんに任せる部分といいますか、舞台が始まる緊張感みたいなものはお客さんが作ってもらうような、ちょっと任せた感じの催し、そういうのもあるんじゃないですかね。里山の澄んだ空気の中で、見る側も演じる側も心が解放できたら、焚き火能にはそんな思いも込めています。新作の許可は火が消えた国の物語。国王に命じられ火を探していた家来が一軒の小屋で翁と出会います。炭焼きを生業とするこの翁が前して、松野さんが演じています。松野さんが自撮りで面について解説。前シテが使いました表、この表ですけれども、少し田舎のおじいさんみたいな感じのイメージで、こちらを解釈しました。三工場と申しまして、字はですねこんな字を書くんですよね。実はこの翁、もう一つの姿がありました。正体は火の神です。翁が舞台から去って中入りに。あらかじめ松野さんが伝えていた芋を焼くタイミングです。次に登場したのが男女のかまど神。最後に松野さん演じる後して火の神が現れます。では再び表の解説。べしみ悪女と申しまして、イメージとしたらですね、なんて言いますか、こうちょっと仙人さんっぽいと言いますかね、僕が勝手にですねワンピースのですね片足のない船長、そういう風な顔をイメージして、これを持ってきたんですけど、ちょっとなんかボスキャラ感が出てくるかなと。そして舞台はクライマックスへ。焚き火能ならではの演出を仕掛けました。キャンプファイヤーで歌い継がれてきたあの曲を歌いに盛り込んだのです。観客も一緒に歌います。物語は火の神が焚き火から取り出した火を家来に与え、人々と火の共存を願って終わります。ありがとうございました。ありがとうございました。終演とともに焼き芋もほっこりいい塩梅に。焼き上がる時間も計算に入れた心にくい演出です。
かしこまってない子。あ、そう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 。ある意味原点回帰みたいな。うん、昔はこうやったんやろうな。昔は多分こうだったんだろうなってみんなわらわら見に行ってねそう火囲んだりとかして。この感覚は能楽堂にはないですね。火を見るのも楽しいからなんかどっち見ていいのかなっていうか、あっち見てこっち見て。ちょっと火が気になってあっちが見られないとか、あっち見てたらこっちの火が消えそうとかそうなんで。キャンプファイヤーで歌った遠い昔の記憶。祭りや野外フェスのような開放感。古典芸能の新しいアプローチ、焚き火能は人々の豊かな想像力をかきたててくれます。脳というのは物を表現するんじゃなくて、その目線の先を表現してきますんで、その目線の先に何が見えてるか、炎が燃え上がってるところが見えてるとか、そういう風な表現をしてきますんで、すごくイマジネーションが湧いたかなと思います。ありがとうございました。すいません、お疲れ様でした。お疲れ様でした。ありがとうございました。